はい、というわけで藤上萌さんでしょ、あれさあでしょ、ニーナーで、あ、藤上萌さんした。そういうわけで採用しました。はい、架空やけど財閥元会社役員です。そう、架空やけど第二次世界大戦に対等したその軍需会社の一軍の末裔で、今は縮小してるけどね、もう縮小してるんやけどね、まあ負の加工ですか、まあね、そういうことでした。まあ結構採用しました結構ヨーロッパ系の風ね。ああ一応ヨーロッパの方なんで、もうそういう設定にしました。今回まあそういうことでした。ヨーロッパとかそういうことでした。まあ内山舞さんも採用しました。今思ったらすぐもう採用できた、むちゃくちゃ採用、まあよかった。ゆうかやさん、内山舞さんも残ってたよかった。ああ、縄田さんのおかげや、縄田さんのおかげや、縄田仁美さんと伊藤静香さん、お二人のおかげや、おかげでよかったよかった、うん、よかったよかったおかげで、うん、そういうことでした。まあ採用しました。福江美里、残念ですけど、ちょっと採用は無理です。無理です。無理です。無理と判断しました。ちょっと無理です。ちょっと無理だと分かりました。あの田中理恵の4名も、ちょっと遠い先秋はちょっと採用できたんやけど、ちょっと残りの3名はちょっと無理って分かりました。ちょっと無理です。サーリーセブン、ちょっと近いような立場だったんで、ちょっと無理って分かりました。火災陽光枠で採用しようかな、無理でした、ちょっと無理でした。要は林原めぐみさんの経営者たちを優先的に採用しました。庵野秀明さんの関係深かったんでちょっと採用しました。要は林原さんに感謝したこの人のおかげでさ、要はナンバー2分の1の声優陣のおかげです。ナンバー2分の1の声優陣のほとんど塩沢さんもまあちょっとね、青鬼に対するお返しです。ああ事務所問わず採用しました富田厚生さんの枠で採用しましたした、そういうことでした。枠で採用しました、そういうことでした。もしよさん、山田予想さん、この3名です。お前バッてきました大月としみさんあね、庵野秀明、あと富野秀樹、宮崎彩乃、この7名で割ってきました。この7名でさ割ってきました。今日はこの枠で採用しました。むちゃくちゃね採用しました。富野秀樹さん知ってますよ、あのルパンさん群馬一族県でさあ青に怒ってたの知ってましたよ。俺で何の面接何度も繰り返し知ってましたよ知ってましたよ、事務所問わず新規って知ってたの。そういうことでしょう、ゆかなさんを抜てきたの、そういうことでしょ。しますこれガンダム動画ですね、あんまり恨まない。これはね実際と青鬼の剣、あの馬一族の作品の剣、ちょっと遺恨が残ってたよ、声優界もそう遺恨が残ってたよ、これが原因やったよ、原因でした。いや青鬼の久保のずさんな経営でこうなったよ、俺ら怒ってたよ、宮崎駿さんね、なんで物系姫行こうからね、大石俊さんたちや木村拓哉抜てきちゃう、これが理由やってん、これが理由だったんですわ、これが理由やってん、原因はやっぱこの黒ずだよな、原因でしたねえな、ねえな、採用枠を増やしたよ、むちゃ。まあ受かるかどうかは本人たち次第よ、それは変わらないね、従来通り性質が一致しないと、声が一致しないと採用はしないからね、こんなもん、はい、失敗、あのアピレンスチャージプリで、ね、中島めぐみさんパーリーの合意権アイメン、あれはひどい、むちゃ下手くそだって分かってる、あこれは東映のお天やもう俺またミスを起こしおかしてもたよ、あこれ以降プリキュアねあんまり厳しくなりました、厳しくなったんだな、そこにスイートプリキュア1話パーになってまった東映、あの時ね普通やったらね最終話ね47、48話ね1時間スペシャルで放送すべきやったんよ、こういうことないもう見せるべきやったんよ、そうなんで1話作じゃん、そうじゃないのか本当に
お手残したんです。そういうことでした。今回講師、まあ、元からさんに採用しました。うん、元から起きて、ね、もう生田さんと、ね、伊藤さんと同じ時期にデビューした方だったね。まあ、でただ、ね、芸歴的に言ったら講師水さんみたいな上です。あの若く劇団若草に所属してたこともあったんで、うん、いやでも長谷さんもちょっと対等です。ああ芸歴長いようです。ああ、劇団に入ってたってよう言ってて俳優業もやってたって。さ、要は堀井優衣と田中理恵で採用しました。うん、タワンも私は採用しました。いけるなと思った。ほとんどね、死の政府心の、ね、上に立つような抜擢しました。要はね、もう分かった、なんで偶然なのか分からんかった。そうだ、この二人むっちゃ対立してるって分かったの。ちょっと仲直り込みでやりました。ちょっとしろってことでことでした。そういうわけで実はこの首席補佐官は閣僚扱いになってます。うん、長官とか議長の同格扱いで閣僚です。うん、大総統直属の閣僚っていう立場です。もう閣僚です、一応。からね、そういうことでした。要は井上さんはも井上マリーナは元から、ね、知ってたんで採用しました。元からの採用、じゃあそういうことでした。まあ前々から知ってたんで、プリキュアに採用される前よう知ってたんでね、月面と引きよう知ってたんで、うん、伊藤静香さんも知ってたんで採用しました。今回は長谷さんと二人三脚で接点しました。これでいこうかな。次田友香さんはもういいです。もう田中理恵枠で採用しました。うん、採用しました。田中いましたんでよかった。とりあえずお弟子さんだった。お弟子なんでなんとか採用できました。いや高木愛はちょっとダメでした。ダメでした。ちょっとダメでした。トマサーカもねちょっと無理やった。ちょギリギリのところ遠い先残ってたの。採用できたのは僕でした。あれ豊崎ですよ。そう、長宗我部衆の大統領、うん、うまく再現しました。うん、逆に言うと今回のゴジラ戦は、うん、男性陣現場でことでした。もう田中富美樹さんは前々からほんとしてた。沢野健二さんも、まあ、東方枠は もちろん優先的に採用しました。もちろんね、今回安倍博士さんと合体させる形しました。ああ同じような立場だったんです。ああミレニアムでなあ、そう沢野健二さんと同じような立場で対合じゃ指揮した方、これで採用しました。今回はG フォースと混ぜたようなそして思いました。本ことしてはもう特性があって、これ自衛隊の科学科のことです。あの CBRL にね担当の部隊です。要はコロナ対核あの平安ウイルス対策ぴったりの部署だったね。こういうことでした。だそういうで採用しました。だ今回は中原武野さんびっくりした。一流将軍さあ、まあ、さあこういうことで八代はもうねこの借入割っていきましょう。おかげでした。こういうことでした。したってことですね。こういうわけで採用しました。では金子さんもそう田中富美樹さんのお弟子さんです。つぶらいです。お弟子さんなんや最初から。うん、お弟子さんです。安野秀明さんね、大月さんお弟子さんなんや最初から。うん、お弟子さんもうそうどういうことでした。お弟子さんです活躍中ですね。さあではね、安野秀明さんもしかして青人強行なの知ってましたよ。強行路線取って知ってましたよ。プロアクションは排除事件知ってましたよ。強行路線とってすいません大月投手強行路線。要は松田作民もしかしてこの青鬼を区分する連中に潰されたってことですか。あの、ね、あれもしかしてクラスアクターですか。あのおかしいなと思ったよ、ね、おかしいなと思ったよ、ね、あーアーツビジョン潰しのためにやったよ、ね、評判でも失敗した。もうすでに活躍してたメンツが多かったんでな。今日は氷川陽子も林真由美の後輩です、うん、後輩です元から後輩ですから、うん、林真由美さんお前おめおめおかげでした。今は何万2分の1の声優陣のおかげで、うん、何とかでした。そういうことでした。
はい、なんとか藤井裕二さん、藤井裕二も出すことができました。声優陣、おかげです。おかげじゃった。さい。なんとか間に合った。さ、ということでした。私はもうね、投稿者と、もう今年の投票はしないって決めました。どの道自民党は不正選挙で戦勝し、また憲法を見直して言うぞ。国民投票を実施する。言うぞ。いかねえか。俺を警戒して、もうボイコット宣言しよう。いや、危険ってボイコット。もうこれも一種の戦法なんですよ。そう、そういうこと。そうでした。そういう方針決めました。要は滋賀県内での投票はもうしないことにします。無理です。した。まあ、期日前投票来てもほとんど破り捨てる方針変わります。抗議的に。別に公職選挙法違反じゃない。別に邪魔してるわけじゃないよ。抗議する。もう言えば破り捨てちまえ、みんな。もうね、紙くずだって言っちまえ、みんな。紙くずはボケ。そんな紙芝居どうでもいいって言ったんや。じゃあ小泉純一郎さん、小泉劇場、はい、劇場のよかったわって言うわ、みんな。まあ、こういうことや。あ、安心のせいでびっくり。あ、自衛隊、ね、日本のね、軍事力弱体化してるってわかったの。弱体化してた。予想にあるし、弱点。無駄なところに予算回してない、伊豆諸島で。ああいうと回しすぎてさ、対艦誘導弾とか対空誘導弾ね、海上自衛隊護衛艦に配備はできなかった。開発できる余裕があったのにね、本当に。そう、遅れてもだって。もうあのね、自己負担の問題でも構成がずさんだっては、そんでもなくて今是正してるけど、もう大変なことやってん。山崎将軍たちも我慢してたでしょ、本当に。もう本当にびっくりした、あのスポーと。多分これ防衛省の職員さんがさ、内部告発したいの、こっそり言って、もう知ってたやん、その職員でした。そう、びっくりや、防衛省。あそこで開けろ閉めろって、あんな風にすごいね、声がすごいわ、むっちゃ響くてはすごいわ、入って。そういうことでした。本当にびっくりしましたね。びっくりでしょ、山崎浩二将軍です。バッティシュ。さっき、本物現役の統合暴露地。来ました。ということでした。もう、これ設定にしました。まあ、現実世界と連動させる方針。こういうことでした。前任者の推薦に基づいてしました。これでも、推薦、意見は尊重すべき形で。女性枠にしようと。挟むの、聞いて、それで。実現したっていう提案でした。そういうことでした。内上美奈さん採用させました。むちゃくちゃ良かった。良かった、内上美奈さん。意外とサーリーセムと距離を置いてる。わかりました。高川さんには一応井上真理さんというかな、この二人枠です。ギリギリ間に合いました。なんとか間に合いました。なんとかなんとかいけました。なんとか間に合いました。要はね、内上瀬戸さん、水軍セム中心の数少ないさ、養成所出身、声優だったんや、声優だったんや、ほとんど転校組が多かったんだな、そういうことでした。後ほどいいわ、以上です。